きます。あんまこすんなよ、あんま柔らかかったお前。なんか煙出てる。やばいやばいやばい、煙出てる。拍手拍手、やばくないやばくない。え、マジで煙出てる。拍手拍手。この企画大丈夫。どうもこんにちは、ヒデカンです。ヒデに来るまでヒデカンです。皆様、ショート動画ばっかりすいませんでした。ちょっと年末にかけて忙しくて本当にごめんなさい。本当に皆様、これから頑張っていきます。頑張っていきますのでよろしくお願いします。年末といえば何ですか。じゃあ年末といえば宝くじ。関係ないこと言うなお前は。絶対関係ない。もう勝ったし外れたし。1800円当たってます。1800円当たってた。いやいや、皆様1800円っておごりますんで、どうぞよろしくお願いします。大掃除、大掃除、あ、大掃除、大掃除なんですよ。で、今回なんですけど、ランボルギーニをきれいにしましょうと。今回はちょっとオートバックスさんが近くにあるんで、オートバックスさんに行って、そこの用品で洗車グッズを買って、で洗車して行ってみたいと思います。なんか俺あんまりさ、この企画じゃないね。だってさ、俺センサールっていう日本一車をきれいに見せる社長っていう YouTube のチャンネルがあるんですけど、そこのセンサールさんのところの社長さんにもうきれいにしてもらってるんですよ、ランボルギーニ常に。で、例えば全然違うところでコーティング出したりとかワックスかけたりしたら結構後残ってて、うるさいんですよ。だからオートバックス大丈夫なんかな。いや、オートバックスは行けます。行ける？大丈夫？とりあえず見に行ってみましょうか。じゃあとりあえず行きます、ね、とりあえずオートバックスに行きます。ゴー。オートバックス着きました。すごい、なんか駐車場年末やからかな、めっちゃ多いな。とりあえず洗車道具を見に行きたいと思います。車丸洗い、1年の汚れを全部落とす。めっちゃ汚れこびりついてるからさ。いらんねん。でもどれがいいんやろな。コーティング系とかなんかいっぱいあるからな。あんまりちょっとなんか残るやつ買ってたらほんまなんか取れへんやんけお前とか言って、ちょっとセンサーあるの人怒られそうやから。軽いのにしたいけどな。556とかあかん。こんなんランボルギーニにやるやつおらんやろ。556プシュッとか言ってやるやつ見たことないんですよ。あー、中のダッシュボードとかこんなんね。とりあえずなんかちょっと洗車しよう。洗車用品しよう。こんなんでガリガリいったらあかんもんな、どう考えても。やばいっすよ。ボディを洗えるとか書いてあるけど、ランボルギーニのボディかなりガリガリって言ったら絶対怒られる。直すの大変やねんぞ。こんなん柔らかそうやな。ソフトウォッシュブラシ。うまい。とりあえず液体だけいく。とりあえず液体っすよ。とりあえず液体いく。これあるやん、こんなコーナーあるやん。これ300円。いや、299円。一番安い。しかもめちゃくちゃ入ってる。俺質より量タイプだから、カレーとかめちゃくちゃ。やべえ、これもう300円。これで洗おう。これだってめっちゃ半分ぐらい入れる。2リットルとかめちゃくちゃ綺麗になるんじゃん。ほら、全塗装色対応とか。全塗装色ってことは黒いけるってこと。大丈夫かな。怖。大丈夫かなこれ。ランボルギーニ大丈夫かな。あれ特殊なコーティングしてるって言ってたけど大丈夫かな。弱アルカリ性やから大丈夫や。弱やから。じゃあとりあえずこれでいきたいと思います。ちょっと買ってきます。299円のドデカシャンプー。安すぎでしょ。299円、しかも2リッター入ってる。これ2リッターやで。2リッターってもう水筒や。中学校の時の水筒やで俺の。でこれを使ったらとりあえずランボルギーニむちゃくちゃ綺麗になると。ボディに水をかけて砂ぼこりなどを洗い流してください。まずはね、まあ普通ですよね。バケツに水1リットルに対して50ミリリットル、キャップ約4杯の割合で希釈して使用してください。まあもうこんなんは多分呼んでるやつあんまいません。とりあえずドバドバ入れて水で混ぜてやっていきたいと思います。手伝ってくれる樋口くんです。顔出し OK です。顔出し OK です。全然何でも何でも出します。何でも出します。匂いどうですか。匂い、あ、いい匂いするこれ。ママレモンの匂いする。ほら来た。これで泡めちゃくちゃで、見て、もういきなり4分の1なくなった。はよキャップ、キャップ4杯分しか書いてなかったのに、これでもうびっくりするぐらい綺麗になるから。ドバーンっていったらどうなる。ドバーンいく。ドバーンいく。シャンプーいっぱいありますから。シャンプーのやり方でいきます。マジでいきます。これでもほんま。
で、なんか煙出てる。まあ、拍手、拍手、流さない、流さない、煙出てる、煙出てる、やばい、爆発する。え、マジで煙出てる。あしゃあしゃあ。やばい。この企画大丈夫？まあでも拭いてみないと分かんないんで、こればっかりは。はい、ちょっと拭いてみます。次は柔らかく、いや、あんまりグイー拭いたらあかんねん。もう軽くなる、さっとコーティング通るじゃん。だからいいよ、オートバックスさん、いいよ。何がいい？臭いうっさいな具体的に言ってもらわないと。いや、オートバックスさんいいやん。いい、何、樋口くん、オートバックスさん、何がいいかを教えてほしい。いや、1個ぐらい言ってくれる。オートバックスの良さ。いや、オートバックスってさ、やっぱ身近にあるやん。はい、やっぱネットだけとかさ、俺嫌なの、はい、やっぱ店舗に行ってさ、いろんな商品から選びたいじゃん。今日行ってもラインナップすごく多かったでしょ、はい、そういうところが身近な感じがいいよね。なるほど、お待ちしてますよろしくお願いします。車系 YouTuber です、よろしくお願いします。コメント薄っ言ったら言ったで、こいつはうるせえやつだでもやっぱ弾きがなんか綺麗な気がする気がする気がする。オートバックスさん、どうですか、樋口くん、綺麗になってますか、オートバックスさんの。より一層、あの、やっぱオートバックスさんのシャンプーのおかげで、あ、やっぱり綺麗になってる気がしますお互い気がしますしか言えへん綺麗になりましたとか言えへん。だってもともと綺麗やもんやっぱりなんか洗車してても、はい、この流れるフォルムがかっこいい。ほんまなんか毎日乗ってた時は低いな、乗りにくとか思ってたけど、うん、やっぱりかっこいいですね、これは。かっこいいを追求した。かっこいいを追求したんですよ。この実用的じゃないです、当たり前じゃないです。実用的なの行くんやったら、もうみんな出力もかい。いやー、299円でもめちゃくちゃ容量も多いし、値段はめちゃくちゃ安い、めちゃくちゃコスパがいい。あんだけかけたのにまだめっちゃ残る、うん、もうバスケットでバシャンっていったね、はい、結構。しかもこれさ、実際に使ったの俺アホみたいに入れたけど、バケツの水1リットルに対してキャップ約4杯だけでいいから、このちっちゃちゃの、ちっちゃこのちっちゃちゃの4杯だけでいいから。せえ、もうそれやから、もうコスパむちゃくちゃいいや。みんなこれ買った方がいいと思う。これむちゃくちゃ売れてるから、一番売れてるから。ど真ん中にでそう大きいから、めちゃくちゃなこれは綺麗になります。もう見てください、西日がというわけで、年末12月18日の本日、ランボルギーニは綺麗になりました。キャンキャン。I just wanna give you all I can. There's something but you, baby, and I can't get enough. There's something that you give.